形をうまく取れるような、で顔がこっちなんだ。こういう虫いますよ。ワン、ツー、スリー、フォー。ワン、ツー、スリー、フォー。そんなに慌てないでいいよ。できなくなるな。もう一回やれる。やれる。時計回り。はいはい。この左右の人が同じところ入って、それじゃないやつを真ん中の人が隠す。すごくね、あの紐で繋がってるっていい比喩なんだよ。今人との距離を空けなきゃいけないから。積み切って崩すとまた新しいものができるっていう、そういう遊び。いいんじゃない、グループごとに回る方向違って。一列に積んでいく人たちは方向が揃うのかね。こうなって、お刺身みたいな。お刺身みたいになる。うん、わかります。お刺身だ。ピザカット確認して一回お座りでやろうか。やっぱ一人一人の体がすごい見えるから、止まるところは止まるとか、なんか自分がどこまで向いてるっていう意識が、もうちょっと上からの目線みたいなのが欲しいかなと思って。何でもこれ、お使いだけ行こう。ここから確認させて。道具使ってここ、結構美味しい音なの。カンカンカン。一番終わったね。注意で物と踊るから、ロープのありかとか、同時に掴んでいかなきゃダメだよ。そこ横断してたらロープの人と引っかかるよ。一生懸命練習することと注意払うことと同時にやってほしい。楽しんでやるのもうちょっと後に取っといて、怪我してたらつまんないから、よろしくお願いします。理想を言えば、ひとしが行ってからマサが行けるっていうのが、17日前ということなんですが、まだまだやることは多いぞということで、ここが甘いんじゃないかっていうのをもう一回自分で見つめながら気合い入れて臨んでください。
成功させることにうまくいき始めたから、じゃあ楽しむ方をちょっとやってみようっていう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。おはようございます。皆さん、おはようございます。まあ、一言二言じゃ済まないぐらいいっぱいみんなもあると思うんですけど、もうたくさんのすいませんもあったし、本番ではそれも取っ払って、練習期間はまぐれもない現実だったと思うので、そこを信じてお願いします。一緒に出るメンバーも目見て握手とか拍手とかするタイミングじゃないから、今目見て一緒に踊ってるっていう意識で転びならないように輪を作っていきましょう。じゃあよろしくお願いします。出ちゃうんだよ。